新宿に乗り込む。新宿は丸亀の沖田の島だ。出方考えねえと。おめえらも忘れたわけじゃねえだろ。目的はあくまで東京進出。東遊会に逆らうことは国家権力に逆らうのと同じだ。都内の島割れについて再編成を考えてます。バックは共和会だぞ。わいこのクソ芸人が。今のうちにその長谷川ってやるぶっ殺せ。桜の大門なめんなよ。俺なんでそんなことになったんだ。時代に合わせてその掟を作り変えようって話です。これから仕事なんだ。おい知らなかったんだ。あんたとも長い付き合いになりそうだ。お前の力を借りる時が来た。はい。日本人はそこまでバカじゃないと自分はそう信じたい。